皆さん、こんにちは。今回は前回のKATO編に引き続き、夕庵式自作室内灯、TOMIX編の作り方を、主が忘れないよう、記録として残しておきます。作業するにあたっては、すべて自己責任でお願いしますね。必要な材料、工具は、前回の動画でおさらいしておいてください。早速、作っていきます。まずはブリッジダイオードを、用意します。DC 側の足を、90度曲げます。AC 側の足を、3ミリ程度残して切ります。DC 側の足に、コンデンサーをハンダ付けします。セラミックコンデンサーには、極性はありません。電解コンデンサーを使う場合は、極性があるので注意してください。次に抵抗を、ハンダ付けします。抵抗は足を、90度曲げて、画像のように縦にハンダ付けします。ハンダ付けするのは、矢印の1箇所です。ここで余分な足を、切っておきます。銅板を、ブリッジダイオードの AC 側の足に、ハンダ付けします。短絡を防ぐため、絶縁用のビニールテープを、貼っておきます。次にプラ棒を加工します。プラ棒を適度な長さに切り出し、断面をヤスリで仕上げておきます。プラ棒の断面にアルミテープを巻きます。LED とプラ棒を、アルミテープでつなげます。これでプラ棒の加工は、終了です。最後に LED を、ハンダ付けします。LED の足は、180度に開きます。LED を極性に注意して、ハンダ付けします。2箇所ハンダ付けして、室内灯の完成です。それでは車両に取り付けていきます。まずはボディと、台車を外します。先頭車は横のフックも外して、座席パーツを取り外します。念のためライトユニットも、外しておきます。作った室内灯を、画像の位置に配置して、銅板を座席パーツ裏に出します。ライトユニット、座席パーツを元に戻し、台車をねじ止めして完成です。そのままでは、プラ棒が傾くので、先端にプラ板を接着して、水平にしています。先頭車並びに、一般的な中間車には、この方法で大丈夫です。次に動力車用の、室内灯を製作します。まずはブリッジダイオードを用意して、コンデンサーを片側のみ、ハンダ付けします。抵抗は再び90度に曲げて、コンデンサーの下にハンダ付けします。ハンダ付けするのは、この1箇所です。余分な足を切ります。ハンダ付けしていない抵抗の足を、画像のように曲げます。絶縁用のビニールテープを貼り付けて、さらに足を曲げます。そこに先ほどと同じように加工した、プラ棒と LED をハンダ付けします。これで動力車用の、室内灯は完成です。取り付け方法は、ボディを外して、矢印の座席パーツと銅板の間に、挟むだけです。これで動力車への、室内灯取り付けは完了です。さて最後に、グリーン車の室内灯もご紹介します。ブリッジダイオードの、まっすぐ伸ばした DC 側の足に、コンデンサーをハンダ付けします。抵抗の足は、また90度に曲げ、コンデンサーの下にハンダ付けします。合わせて銅板を、AC 側にハンダ付けします。台車を外して、さらに座席パーツを外したら、作った室内灯を仮置きして、銅板を座席パーツ裏に出して、元に戻します。ここで1階席用の LED を準備します。外した2階席シートに合うように、プラ棒と LED を製作し、両面テープで固定します。あとは前回のKATO編と同様に、1階席と2階席の LED をつなげて完成です。屋根の構造上、スマートに仕上げないと、ボディが浮いてしまうので、注意が必要です。ボディをかぶせて完成です。お疲れ様でした。KATO編と同様、手間はかかりますが、安く仕上がるので、今後も制作を続けていきます。しかし、くれぐれも実践する際には、事故、怪我に注意し、自己責任でお願いしますね。
その他、何か疑問点等ありましたら、気軽にコメントしてください。できる範囲でお答えします。それでは皆さん、素敵な鉄道ライフを。